大好き僕のラジオ。皆さんこんばんは、クルーズソフトです。5月19日日曜日午後6時を回りました。土曜日の日にですね、ちょっと遠出をしてきまして、ベルファイア乗り換えてから初めてね、その中山峠っていう峠道を走ってみたんだけども、サンマラの時のアルファードの時だとね、結構音がうるさいななんて思ってたんだけども、上りは合格ですね。上りでね、わーっていうね、エンジン音そんなになくて快適だけどね、下りでびっくりしちゃった。下りはね、もう大幅減点ですね。エンジンブレーキの音がすごいでかい、もうびっくりするぐらいでかい。でしかも同じ D エンジンで入ってても、こう坂道になってエンブレが必要になるケースの時に勝手にあれ感知するんだね。で一気に音がすごく大きくなって、あれは音がうるさいっていうよりも騒音ですね。ちょっとびっくりするぐらいの音なので、ちょっとね、アレベルの新型乗ってる人に聞きたいんだけど、あの音はちょっと許せないぐらいな、もうなんか人それぞれさ、音ってあるじゃない。だからあれはちょっとひどいよっていうぐらいなエンジンブレーキの音がするので、全体的にはね、僕新型ベルファイアかっこよくて、特に横からのスタイリングとか好きな、これその時撮った写真なんだけどね、横から見た写真とか姿とかすごく好きなんだけど、下りのこのエンジンブレーキ音はこれはすごいなと、まあ、ある種その迫力のある音だって言われたらそこかもしれないけども、高級車の音とはとても思えないような音がしてました。ちょっとびっくりしてしまいましたということでね、ちょっと長くなりましたけども、早速ね、今日のニュース始めていきたいと思います。まずはじめに5月12日の日曜日ですね、この日、ウェックですね、世界耐久選手権の第3戦スパフランコルシャンの6時間決勝レースがございましたということで、2度の大きなアクシデントで赤旗な中断なんかがございまして、 TGR2 台が6位7位フィニッシュということで、かなり、厳しい戦いでございました。途中で接触してしまって、ペナルティなんかもございまして、6位7位ということで、今年のね、 TGR のね、ウェックは結構苦戦してる。で次第4戦、なんとルマン24時間ですね。この状況の中でルマン突入なので、まあ、ルマン頑張ってほしいけど、これまでみたいにね、トヨタがまた勝てるんじゃないかみたいな、そんな甘い戦いじゃないところがね、TGR に、ね、かかってきていますので、ぜひ頑張ってほしいね。車の写真がございます。こちらの車でございます。今年からね、カラーリング変わってますので、ぜひね、6月、ルマン応援したいなというふうに思います。この日は WRC もございました。第5戦、ラリーポルトガルですね、の Day 4ですけども、トヨタガズレーシングの、セバスチャン・オジェと、バンサン・ランデ組ですね、 TGR17 号車が優勝ということで、こちらおめでとうございます。エルフィー・エヴァンス、スコッティ・マーティン組が総合6位で、勝田選手は前日デイリタイヤしていまして、この日走りまして、総合29位ということで、なかなか厳しい、ちょっと順位下がってしまったかなと思いますけども、TGR17 号車優勝おめでとうございます。で続きまして5月13日の月曜日ですね、トヨタ自動車九州ですね、2024年3月期の売上高が前期比 35% 増の1兆5054億円に過去最高となったということを発表しております。トヨタ自動車九州、レクサスを作っておりますね。主に中国向けのレクサスを作っていまして、中国向けだとなんかセダンの ES ですね、ちょっとなんか日本で考えたら珍しいと思うんですけども、中国向けだと ES が非常に好調でしたと。あとは北米向けの NX なんかもね、好調で、あとはモデルチェンジした RX なんかも引き合いがあってということで、トヨタ自動車九州売上過去最高となっております。続きましてスバルですね、トヨタ自動車と2026年末までに EV4 車種を相互供給するということを発表しております。相互供給って何ですかっていうと、まあ、今で言うとソルテラみたいなもんだね。トヨタは BZ4X 出して、まあ、スバルがソルテラ出しますみたいな、あんな感じで、まあ、元々の EV 自体はもうトヨタのものだということで、トヨタと相互供給していくということなんだけども、まあ、4車種出していくことで、スバルとしてはどっかの某メーカーみたいで独自の技術で行くんだではなく、この EV 黎明期ね、トヨタと一緒に組んで、ね、我々みたいな小さな、まあ、言ってみたら小さな、ね、とこで EV 黎明期戦うのは難しいから、トヨタさんと組んで EV を出していこうと、我々が得意とする北米で EV 出していくんだってことで、非常に堅実な、ね、選択なんじゃないかなというふうにね、そういうふうに思います。14日の火曜日です。自販連と前景事業ですね、4月の中古車登録、届け出台数を発表しております。前年同月比 4% 増の54万648台でしたということで、2ヶ月ぶりに、プラスに転じております。で次が BYD ですね、ピックアップトラック、これ BYD 初なんだけども、同社初の、ピックアップトラックをメキシコで、しかもなんか自分たちの国じゃなくてメキシコで発表するってことが初めてだったんだけどもね、シャークを発表しておりますということで、車の形がこのようになっております。シャーク見た瞬間、私はトライトにしか見えませんでしたけども、
この車も PHV ですね、この車もじゃないね、この車は PHV で、価格が840万円ということなんだけども、まあ、ピックアップトラック、今、まあ、北米とかで非常に、ね、人気が高いので、まあ、BYD としても初めてのピックアップトラックということで、なかなか形はかっこいいかなと。フロントロゴ BYD っていうのがなんかね、往年の GMC だっけ、あのね、ありますが、ああいうのに近いのものがあってね、なんかかっこいいなと思いましたけども、ピックアップトラック、シャーク、日本に入ってくるかはまだわかりません。5月15日の水曜日です。資源エネルギー庁15日に発表しましたレギュラーガスの店頭価格ですね、全国平均13日時点ですけども、前週比 0.2 円安いリッターあたり 174.5 円でございました。ガソリン価格2週ぶりに下落しておりますということで、まあその軽油はね 154.2 円ということで結構びっくりするね、軽油としては高いなと思うんですけども、このガソリンの内訳ですけどもね、値上がりが16件、横ばい4件、値下がりが27都道府県ということで、やっぱり値下がってるところは結構多くて、まあ、とはいえ、まあ、値上がり16件あるので、やっぱりまちまちなんだよね。だから大きく予想はできないんだけども、この発表してるね、石油情報センターによると、来週の店頭価格については小幅な値上がりが予想されるということなので、まあ、値上がり予想されてるので、これ各地、ね、都道府県でまちまちだけど、まあ、ガソリン安くでも入れたい人は今入れることの方がチャンスだと思ったから、迷ったら今入れた方が良さそうです。で続きましてホンダと IBM ですね、EV ですとかソフトウェア技術開発に関する覚書を結んだということを発表しております。この EV に使う半導体だったり、まあ、ソフトウェアなんかっていうものをね、共にね共同研究していきましょうよということで、まあ、将来的に自動運転とか新たな技術の早期発揮につなげていきましょうということをホンダは考えているそうです。あと中古車販売のグッドスピードですね、2023年10月から24年3月期の決算を発表しておりますということで、最終損益が18億円の赤字、前年同期は2億1200万円の赤字だったので赤字幅が増えてしまっておりますと。でこれによって24億円の債務超過で債務超過額も拡大しておりますということで、結構グッドスピードは結構ね苦戦を強いられてるんだけども、グッドスピードは今宇佐美ですね、ガソリンスタンドが経営している宇佐美が TOB 仕掛けているので、まあ、これ多分成立するんですよ。なので、まあ、TOB されて宇佐美の傘下に入りますということで、まあ、上場も、ね、ここで停止になるかなという感じなんだけども、あの、まあ、宇佐美傘下に入ってね、このただこの債務超過のこの債務をさ宇佐美は引き継ぐわけで、グッドスピードで傘下に収めてさあ何をするつもりなんでしょうというのがちょっと、ね、気になるところでございます。ダイハツ工業ですね、7月17日に、滋賀工場で、ハイブリッドですね、ロッキーハイブリッド、ライズハイブリッドですね、トヨタに、OEM してますライズの方ですけど、こちらをね再開することを発表しました。これによりましてついに国内のすべての車種の生産が回復することになります。おめでとうございますと言いたいんですけども、まあ、まあ言っていいと思うんですけども、ロッキーとライズハイブリッド結構長引きましたしね、迷惑をかけた方々、ね、消費者の信頼を、ね、かなり下げた結果になっておりますの で、 で、まあ、ここからの、ね、対応ですね、ぜひ真摯に、ね、向き合って頑張ってほしいなというふうに思います。16日の木曜日です。スバルですね、新車のサブスクリプションサービスですね、キントワン、こちらを始めたということを発表しております。この日によりも、まあ、キントね、あのトヨタのシステムを使って、まあ、スバルもサブスクでやるということでキントワンなんだけども、スバルの方だとこの日からだと8車種、ね、できるようになりまして、インプレッサを選んだ場合月額 28,380 円からインプレッサ乗れますよということで、なんかすごくいいじゃないと。しかもこの金額には任意保険、自動車税、登録や車検の費用、ね、車両の定期メンテナンス全部含まれてますから、月々 28,380 円、3万円でお釣りが来ますよ。どうですかお客さん、インプレッサですよということでね、まあ、悩んで、ね、乗る方は乗ったらいいと思うけど、まあ、各種条件があるので解約ができないとかもしかしたらあるかもしれないですね、まあ、その辺はよくね、あのよくね、あの注意事項にお呼びになられて決断してほしいなと思いますけどね、本当によかったらみんな飛びつくから。だけど飛びつかないのは何かしらのやっぱこう生活とかね、自分の所有する、まあ、財務状況とかね、その買った方がいいんじゃないかとかね、今まで通りの購入方法がいいんじゃないかとかいろいろある中での金との選択肢なので、ご自分自身のこのね生活だったりライフプランだったりね、あった買い物をねしてほしいなというふうに思います。ホンダですね、2030年までに EV やソフトウェアに10兆円を投資するということを発表しております。これ従来計画5兆円だったのでかける2倍になってますねということで、もうホンダとしましては先ほどのニュースもありました、 IBM の、ね、提携、あの覚書結んだってありましたけども、 EV ソフトでやるんだとね、いうことで、まあ、ホンダはもう2040年、あと16年後ですかにはもうね、
売り出す新車は全て EV もしくは燃料電池車にするって言ってますから、なかなかねカウントダウンが始まってきてますことで、ホンダはねこういうところへ投資を惜しんでない感じ、積極姿勢がね出てるのかなというふうに思います。続いて17日の金曜日です。自転車の交通違反にね交通反則切符青切符をね交付する改正道路交通法がこの日参院本会議の可決成立しましたということで、自転車の、チャリンコですねのね罰則が厳しくなりますということで、まあ大体5000円から6000円ぐらいの反則金になりそうで、でもこの中でも著しくねひどい酒気帯びとかなんかは3年以下の懲役とかまたは50万以下の罰金ってことなんで、お酒飲んでチャリンコ乗るっていうのは結構もうすごく厳しくなる、もうやっちゃダメっていうことでね、まあこれぐらい厳しくしないと、今変なやつ多いからね、なんかねひょっこり男みたいなやつもいるしね、あいつ何なのみたいなふうに思うけどね、ああいう変なやからも出てくるから厳しくするのはいいと思う。信号無視とかほんと持ってるほかだけど、僕も自転車乗るけども夜ね10時以降とかでね明らかに誰も車がいないという時にちょっとやっぱ赤信号ねちょろっとこうなんかさ斜めっぽく入ってってなんかちょろっとこうしれっとやっちゃってることがあるので、あれは気をつけなきゃいけないなとね、もう金輪際ね自転車での赤信号はねもう絶対ねそういうことねしないようにしたいと思います。あとこの日トヨタ自動車ですね、足元のペダルをなくしてハンドルの手で操作するだけで車を動かせる新たな運転システムですね、このペダルレスの運転システムを公開しておりました。これ NHK のニュースで僕見ましたけども、あの BZ4X ベースの車でこうステアリングがこうなんていうかな、未来みたいなナイトライダーみたいなステアリングでね、こうちょっとこういう感じのステアリングでこう親指のところでこうアクセルとブレーキになっててっていうことで、足元は全くペダルがないの、ペダルがこう降りてきてないっていうのかな、何もついてなくて、だから足元は何もなくスカスカして居心地がいいみたいな、でところでこうやってアクセルを踏みながらアクセルとかブレーキしながらハンドルを操作できると。でハンドルとこう切り返してないんですか、たまに BZ4X ってフライバイワイヤーでしたっけ、電気信号に変えてステアリングのねこの切れ角とか送ってるので、確かこれだけの操作で運転できるんでしたよね。なのでそういったこともあって、この操作だけで内側の操作だけでアクセルペダルとブレーキペダルを操作しながらこう曲がったりできるってことで、そのやっぱりその足にね障害がある方とか、パラリンピックのなんかスキーの選手なんかがこうね参加して開発されてるそうで、そういった車っていうのは本当にそういう方々にとって必要とされてるので、すごくいい技術だなというふうにね私は思いました。これ素晴らしいなというふうに思います。18日の土曜日特にございません。で今日ですね F1 シリーズ第7戦、エミリアロマーニャグランプリですね、 F1 イモラですね、こちらがございますというね、こんな感じの1週間でございました。気になったニュース一つだけ、EV って航続距離が伸びるとバッテリーでかくなるから車すげえ重くなるじゃないですか。で重くなるとやっぱタイヤに負担がかかるってことで、僕これまであんまりよく分かんなかった、EV 用のタイヤってありますね、なんか EV 専用のタイヤ、ブリヂストンとか出してますね、あれ何なのと思ってましたけども、今後もしかしたらねあれがねヒットというか、ブリヂストンとか横浜とかダンロップすごくいいかもしれない。それは何かっていうと、車の重量が重くなるからタイヤが摩耗して発生するね粒子物質が増えるんだということで、今後ねこれしかもこの粒子物質が増えて環境問題になると規制が入るじゃないですか。世界的に自動車業界にちゃんとしたね環境に優しいタイヤを作れっていう規制が入った時に、タイヤメーカーはこれはねそういう開発してくるじゃない、で価格が上がるじゃない、タイヤ儲かるかもしれないなということで、まあ、仮に今後ですよそういうまあでも世界基準になっていくんだろうな。で今ね EV になりましたね、ガソリン出なくなりました、わあ素晴らしい環境に優しくなりましたね、だけどタイヤからすげえ中物質出てるぞって言ったら本末転倒じゃないですかね。排気ガスも出ないしタイヤからもね粒子物質出ませんっていう風にしないと地球環境に優しくないからっていうところで、結果的にこれはもしかしたらタイヤメーカーへの投資チャンスかもしれません。以上この1週間の自動車のニュースでした。明日からの1週間も駆け抜けよう、車大好き僕のラジオ。はい、それではエンディングになります。今ねちょっと撮影してて思ったんですけど、かなりね髪の毛でのオレンジにいい色にね染まってるなと思います。いつも言ってるね美容師の Y さん、本当にありがとうございます、すごく気に入っております。でこのオレンジっていうと、そうだな、車で言うと皆さんオレンジって何の車を思い出しますかね。
日本車だと最近だと L ぐらいじゃない、エクストレイルか1個前のなんか T32 かエクストレイルなんかはオレンジが目立ってましたし、あとは最近のトライトもねオレンジがかっこいいですよね。であと車、外国の車だとルノーもオレンジ結構多いかなと。で究極僕はやっぱマクラーレンってオレンジのイメージが強いんですよね。でブランドだとなんだっけ、ルイ・ヴィトンじゃなくてエルメスか、エルメスがオレンジ色ですよね。なので結構オレンジって高級感あふれる色なのかなっていうので、ちょっとねオレンジ色にしてね、あの気持ちもねウキウキしてね気に入っております。まあ、あの白髪もね、目立ちづらくなってよかったなっていうふうに思っております。さあさあ5月もね19日で後半戦でございます。もう6月が見えてきましたけどもね、5月をね気持ちよく終わるためにはね、あとまだ10日ちょっとございますから、ぜひね明日からの1週間もうね、やっぱ6月になると祝日もなくてね結構しんどくなって、また梅雨入りする、ね、地域も多いと思いますので、まだね、ジメジメしてない今のうちにやりたいことね、やっておけるといいのかなというふうに思います。今週も聞いてくださいましてありがとうございました。また来週もこの時間にお会いしましょう。クルーズソフトでした。